ちはゆるもちです。イエーイ。初対面なんですけどね、結構仲良くなったと思います。いろいろ乗り越えてきたからねということで今日は何をするんですか？今日はスクラブを作ります。スクラブスクラブをね作っていくんですけど、例えば顔とかのなんか角質黒ずみとか除去してくれたりとか、今話題になってるらしいんですよ。それを作っていこうと思うんですけど、体にも使えるしみたいな感じ で保湿効果もあってみたいな感じで作っていくよよじゃあまず最初に使うのはこちら、ニベアの青缶ですね、とこちらグラニュー糖、とこちら蜂蜜、この3つを使っていくんですけど、比率的には4対2対1みたいな感じの比率で作っていくらしいです。このスプーンでね混ぜ混ぜしていこうと思うよ。グラニュー糖でそんなんできるんって感じ、うん、ね、不思議。え、スクラブってグラニュー糖だったんですかね、全部。そんなことない。え、何？ニベアをかけていく。これをこんぐらい入れますね。うん、この半分の量くらいを。え、楽しみ。お願いします。の半分、半分くらい。ぐらいですかね。はい、ニベアとグラニュー糖が入りました。入りました。次この蜂蜜もお願いしていいですか。はい、蜂蜜が1。うん、1。おお、怖い怖い怖い。おお、まだですか。もうちょっとかな。ちょっとこんぐらいかな。こんぐらい。みんなちょっと測ってやった方がいいかもしれないですねじゃあこれを混ぜていきます。混ぜるとこ見たいでしょ、みんな多分。おお、蜂蜜は殺菌効果と保湿効果があるらしいですね。ホイップクリームみたいになってきた、うん、こんな感じ見えるかな。ホイップクリームみたいじゃない、うん、めっちゃクリームみたい。じゃあちょっと手の甲にねつけて試してみようと思います。多めにつけよう。あ、めっちゃ多めどうぞ。あ、結構結構多め。うわー、あ、なんかすごい。うわー、なんかなんかね、おお、グラニュー糖っていうのでシャリシャリがうん、あ、でも普通のスクラブみたい。グラニュー糖って溶けるんじゃん。あ、でも普通のなんかラッシュとかのスクラブに似てる気がする。細かいスクラブ。うん、これが流行っとるんや。すごい。匂いはニベア。めっちゃニベア。ニベアに、あ、ちょっと蜂蜜っぽいのが入ってるって感じ。うん、なんかお風呂とかに入ってる時はこれをね、顔マッサージくるくるってした後にそのままお風呂入って後で流したりとか。じゃ流しますかね。ちょっと流してくるよ。はい、っていうことで帰ってきたんですけどなんかめちゃくちゃ流しにくかった、うん、ね、最初に拭き取ってから流した方がいいかも。その方がな。ニベアのクリームがこれじゃ落ちない。そうそう、落ちない落ちない。はじいてはじいて、もうお湯パシャ、ここに塗っててお湯パシャってもう無視無視するから。でもめっちゃ保湿されてる感じはあるね。めっちゃ保湿しっとりする。え、でもこれ面白いな。家でもやってみたいと思いました。顔にあったとしたら化粧水だけでもういいって感じ、うん、乳液とかせんでいいって感じ。肌がね乾燥して黒ずみが気になってたりとかする方はやってみてください。でも敏感肌の人はやりすぎたらちょっとね、ちょっと荒れたりとか皮が剥がれるまあスクラブ使ったことある子は多分大丈夫やと思う、うん、ね、家にあるかもしらんし、このグラニュー糖とニベアとハチミツやったら、うん、皆さんもぜひやってみてください。今日の動画はここまでです。明日の動画はこちら、31を食べていきます。